ladies and gentlemen, please welcome dancers Island Girl, Noe and Sarah on stage.
ようなとても素敵なステージでした。ありがとうございました。続いては4曲フラをお届けしていきます。ここでこのダンサーズのステージでは初登場の素晴らしいダンサー、ハワイはマウイからやってきてくれました。マウイ島の名門ハラオケコカラアウアライリアヒハウナニパラディスクムフラお二人夫妻のその愛弟子であるクリスティ・キムラが踊ってくれるんです。曲は彼女のリクエストで決めました「マイレスウィング」。大きな拍手をお願いします。さあ続いては東京新宿にハラウを構えていらっしゃいます。ハラウをリーリーレフアプアが入っちゃいますよね。リーリーレフアの妹より子先生が踊ってくださいます。カマヌウマヌオオ恋
でもしっかりと歌ってくださいました。さあ続いての曲は「オーバー・ウィ・ホーノー」というとても結構古い曲でリムファミリーの末娘ローナ・リムの楽曲です。ここではこのダンサーズの主催ゆうこちゃん、そしてあっこちゃんと妹さんのともこちゃん3人で歌ってくれます。ともこちゃん、ゆうこちゃん、あっこちゃんです。とても美しいダンサーが「オーバー・ウィ・ホーノー」を歌ってくれます。それではお願いします。結局アロハを守らない遠くにいる愛する人に送った曲「オーバー・ウィ・ホーノー」でした。さあ私たちのセクションは最後の曲となります。またマウイ島の素晴らしい美しいダンサークリスティ・キムラ、今毎年世界最高峰のフラ競技会メリーモナックフェスティバルでは花の中でも踊っています。そして2016年にはなんとミスアロハフラのステージにも立ったクリスティが今日最後の曲を飾ってくれます。Poor Ahihi
samba.